ここでデンドロビウムとはどのような植物か触れてみたいと思います。タイ北部の山岳地帯には数多くのデンドロビウムが自生しています。伸びる系デンドロビウムは海抜1500メートルから2000メートルくらいの高冷地に自生しています。樹木の枝や枯れ木にでも着生しているデンドロビウムは寒気には時折発生する霧以外にはほとんど水分が得られません。この高冷地では冬には夜間0度近くまで気温が下がることもあります。このような環境のもとにあってもデンドロビウムは傷んだり枯れたりすることはありません。デンドロビウムは乾燥にも強く、また低温にも強い大変丈夫な植物なのです。ปีหลังตา
กลัวพ่อแม่จะเป็นบาปเลยจับป่าไปปล่อยวางป่าในองเสียงดังเพราะมันกลัวถูกฆ่าบอกควายแม่อุตส่าห์ป่าจังจะทำอย่างไรน้ำตาบ่อไหลได้ยินคำผู้ลูกใจลูกบริสุทธิ์เลยขอร้องสมมานะเป็นพระอุปัชฌาย์
านสิสร้างวัดได้อาธิษฐานแม่นคักกับแก้วรัตนาได้สั่ง